った。よかった。まるちゃん。いらっしゃい。治った。よかった。治った、ちょっと。設定変えてくる。治った。よかった。こんにちはと言いました。ウェルカムハロー。マイマウス is broken. マイマウス is broken だよ。バット。リサイクルじゃない。戻った。治ってない。治った。フィックスだ。ほんと？まるちゃん、よかったよ。ちょっと待ってね。ちょっと、ダメなんだ。このままなんだ。ちょっと、お話ししようと思って。立ち上げようとしたら、マウスが壊れた。このタイミングでマウスが壊れた。ということで、ちょっと私は下に隠れますね。この辺にいようと。マウス壊れた。治った。マウス治った。何を話すっていうわけでもないんだけどさ。なんとなく寂しくなっちゃったからさ。お話ししようと思って。びっくりだよ。マウスが壊れる。特に本当に何もないです。何もないです。私はここにいるだけです。作業のお供にどうぞ。よいしょ。なんて？ちょっと待ってね。なんか来てる。裏作業。これをこうしてちょっとBGM下げるね。そしてあげる。これでちょうどいいはず。
ね羊さん、江戸川が江戸川がハローハロー。マウス壊れてた。マウス壊れててちょっと格闘してた。ごめんね、まだあれ見てないんだよね。あれね、例の。ちょっと待ってね。私こっちで見てみようかな。あら、そっち行っちゃうの。あれ、ほんと？何やったっけな。違うよね。なんだこれ。これ、あれどこ行ったこれを、これで OK にして、あれ作らなかったっけ。ちっちゃい。どうすればいいんだ。少しでも良くなったですか。ちょっとパソコンがちょっと悪くなった。江戸川が江戸川があれ違うのかな。これかな。キャンパス江戸川江戸川どうすればいいんだこれ。江戸川江戸川ちょっとさ、ちょっとディスコードの方見てください。ディスコードお試しよ、例のお試し。
シープ少しだけお邪魔します。メルさん、いらっしゃい。メアさんだと思ってたらメルさんだった。いらっしゃいませ。うん。ディスコード、そう、ディスコードに送ってみた。送ってみたよ。あれを。私マウスが壊れちゃって、配信画面が戻せません、今。なんて言うんだろう。マウスが壊れた状態で配信を始めてしまって、この状態から動かせません。残念ながら。お絵かきサイトですか？そうそう、新しいやつね。かたまり魂。かたまり魂。かたまり魂。あれ使い方がいまいちわかんないな。ちょっと待って、パソコンにします。急がなくていいよ。新しい塊魂楽しみですね。かたまり魂。かたまり魂。かたまり魂。今週ぽ。ああ、忘れてた。おしゃしさんいらっしゃいませ。8月のスタンプにするのまた忘れてた。いや、でもそれどころじゃなかったしな。マウス壊れてて。さっき。あれ違う。わからない。私にはもうわからない。あどうした今、ガーティックフォンの別の遊び場を見つけたので、それをちょっと試そうとしている。勝手に。見せたいんだけど、画面がこのままだからね。これ1回だけなの。はあ。本当に1回だけなの。
やり直し。シュシュシュン、ハローハローハロー。ちょっとその確認もしたかったし、ちょっと今住んで寂しいから寂しくなっちゃってるから誰かと話したかったのようん、すぐそうになっちゃうから私。何これ何ちょっとこれってこうなんだ。ザルームオーナー、あやにゃにゃアクセスフロム、あやにゃにゃあにゃにゃアウトサイドジャパン。なんて日本じゃなきゃダメだよってこと？え？あ？設定とかかな？なんて日本語に翻訳してください。禁止しています。そんなことしてないよ。そんなことしてないよ。何をおっしゃいますか？設定参加者。別にグローバル。どこちょもう一回履いてみて。ちょっと変えた。どこじゃあ江戸川が作ってくれてもいい。ちょっと待って、これ削除。全部消しとこう。消そう。恐ろしい。上にあった。あれほんと？これ何？いや、これ。違う。これ。あれ？使えなくなっちゃった。使えなくなっちゃった。わかんなくなっちゃった。待って。
あー、使えない。禁止、なんで禁止、なんでいきなり禁止したのよ。なんで禁止されてるのよ。はい。はい。操作ログなんで禁止したの今。設定の、はい。ファイル、ツール、ショートカット、通知は関係ないでしょ。筆圧も関係ないでしょ。発言後に、はい。あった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 。いややだ、やだ、このまま。ちょっと。なんでよ、なんでよ。なんでよ。なんでよ。あ、カスタム、パスワード。ログイン。はい。あった。海外なんとかって書いてある。変更した。羊さん、こんにちは。昭和さん。ありがとうございます。来ていただいて。お口怪我したの大丈夫？お口？マウス。口は確かに怪我はしている。パソコンの方のマウスが壊れました。でも、古いマウス使ってるから今、どうにか戻ってきました。チャット GPT 相談します。大丈夫。江戸川。レッツ、トライ。アゲイン。高評価ポチ、高評価ありがとうございます。キラキラさせていただきます。キラキラ。ですね。マウスが壊れた。壊れる前に配信を始めてしまったので、壊れる前？違うな。壊れてから配信。壊れていることに気づかずに配信をしてしまったので、画面はこのままなんです。申し訳ないです。変えられないんです。江戸川。待って、でも私、消せるじゃん。なんで？消しとこう。これでできたらみんなできるなーって思う。マウスでもね、お口の方も怪我はしてる。実は最近ずっと怪我をしている。私のお口。口を開ければすぐ傷が増える。なんて言うんだろう。裂ける？口が裂ける。江戸川が入れるよ。入れる。多分。これってこのウィンドウってさ、キャプチャ
出てた。出てた。あ。これここにこうしとけばいい。ちょっと私の後ろにいてもらって。これ邪魔。これ邪魔。これでいいんじゃないの？小石部健さんいらっしゃいませ。マウスが壊れちゃった。古いマウスを使ってどうにかやってるけど、マウスが壊れちゃった。まだ壊れるに違いない。ちょっと怪しいんだよな、このマウス。古いマウスも壊れかけだったから、予備で置いといたけど、今回、今まで使ってたやつは完全に壊れたの。あれは。左クリックが全然効かなくて。今、頑張って、使い捨て。古い、一世代前のマウスで頑張ってる。江戸ガガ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 いない。ちょっと、江戸ガガ。いや。私、ジェネラルに入ってよ。江戸ガガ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 。ちょっと待って。今どここれがこここれがこここれがここ。だいたい。なるほどね。毛玉でも描くか。毛玉。江戸が頑張ってる間に。これさ、これ、様。消しゴム。はい。きつい様、見つけたんですよ。問題が。問題の結が。江戸がが。江戸がが入れるよ、入れる。入れる？多分。面白い。ちょっと僕は作った、ルームを部屋がで消します。ちょっと待って。まず、ペン。I have a pen. おーい。これでやったらみんなでお絵かきできるなって思って探してたんですよ。ガティックフォンだけじゃなくて。ハイテクノロジーだね。ハイテクノロジーだね。確かに入りますね。もうすごいわ、羊様。すごい。入れた？江戸ガガ。入りました。江戸ガガじゃない。なぜ何なぜが、動くのですか？あれ何これ？オフです。オン。何これ、ちょっと、ペンが線が書けないんだけど。ペンはペンのところだよ。左、レフト。
だから押しても何も起こらないですよ。こうやってカンバスが動いてるだけです。キャンバスが動いてるだけ。なんだ。これか。いや、これはないね。もう問題が解決した。すごい。もう、早いね。いや、逆だよ。なぜ運動をしないですか？しないのよ。しないですか？なぜ？難しいこの仕様が。ちょっとハイテクノロジーすぎるですね、これ。ハイテクノロジー。何人までできるかだね。まあ、だからしますから大丈夫です。おお。そのないとけ玉がコロッケにも見えた。コロッケ。私の書き方が悪かった。コロッケ食べたくなってきてる。うまいね、クロッキー。クロッキー。なんで？何？削除。何やったんだ、僕は。何やったんだ？違う。使い方がわからない。使い方がわからない。全然使い方がわからない。でも消せた。だね。いや、何があったんだ、僕は。書けない？いや、戻ったのです。戻った。きついさんが消えたんだけど。消しました。ひどいわ。ひどい。ひどくないわ。全然ひどくない。残酷なきついだね。残酷。ちょっと、使えるね。ちょっと難しいんだけど、なんか、ガーリックコーンよりうまいですね、この線が。気持ちいい線です。気持ちいい線、書きやすい。どうぞ。なるほど。あれ？わからなくなった。またわからなくなった。なにこんにちは、ふらり立ち寄りました。ことたかさんいらっしゃいませ。私は翻弄されている。筆圧音。強くなります。きつい様が強くならないよ。私じゃないよ。なにちょっと待って。私は大変なことをしようとしている。すべてを消そうとしている。できた。残酷なきついだね。残酷。ガーリック香る照り焼きチキンサンド作りながら高評価ポチ高評価ありがとうございます。キラキラさせていただきます。キラキラ。ちょっと訳あって縦画面ですが、
うん。申し訳ないです。あれ、私のペン。なんか細い。アップルペンですか？アポペン。アポペン。なんで細い。なんか。走れそりよ。風のように。おお、さすがきついさんも前ね。何も言ってないよ。私は何も言ってない。いや、お前輪郭だよ。輪郭か。輪郭か。そろそろお仕事に戻るため失礼しますね。おつしっぽです。メールさん来ていただきありがとうございます。お仕事無理せず頑張ってきてくださいね。来ていらっしゃいませ。相変わらず可愛いよ。ありがとうございます。ほもほもほも。もふもふもふ。いやー、この線がいいね。書きやすいわ。おにゃおにゃおにゃ。いいですよ、これ。いい、よかった。それがよかった。じゃあ今度はみんなでこれで書けるね。そうそう。今をいたずらに、漫画のポスター日本語の言葉、どんな言葉でしたっけ？コバー。漫画のコバー。漫画のキャラクター？いや、コバー。コバーってなんだろう。ちょっと検索してみます。ちょっと待って。はい。今週ぽ。青木さんいらっしゃい。羊さん声変えたと思ったら江戸さんだった。江戸さん来てます。青木さんが私と江戸川さんを間違えた。あんなに似ているのかな？ちょっと困るんだけど。こうやるか。走れそうりよ。風のように。月見払う。いや、でも本当になんかね。なんか心臓がね、ちょっとね。いやー、気をつけてくださいですよ、きついさも。一瞬止まるんだよね。危ないですよ、それ。大丈夫ですか？多分。調べたら、普通の人でもあるって書いてあった。けど。今は漫画を模写しただけですからね、僕は。何を書いていけばいいのかわからないので、ここに持ってる漫画を模写してみます。はい。何を書いてるかわかりませんが。見てないですか、僕の絵が。いや、絵は見えてるんだけど、漫画が。キャラが知らないですね。キャラ知らない。わかりました。羊さんが一番心配。ストレスかな？ストレスかもしれない。最近ちょっと人間関係でいろいろあったから。
精密検査した方がいいか、そうか。した方がいいかな。やだよ。注射嫌い。注射嫌い。本当ですか？痛い。よし。注射嫌い。おお、なるほど、なるほど。いいね、これ。羊さんに何かあったら私の生きる希望が。ありがとう。そう言ってくれてありがとう。あれだ。エースの最後の言葉を言い残して私は。ダメですよ、ピッチリ様。愛してくれてありがとう。まあ見てないんだけど。まあ見てなかったんだけど。見てないでした。うん。まあ、わかるんですよね。見てないけど、ネタとして、有名だから。そうね。愛してくれてありがとう。何それ？あら、やばいわ。心臓検査ね。心臓検査。心臓か呼吸器かどっちかかなーって言われましてよ。私言われましてよ。あとボイスの件ですが、今コロコロで喉が激しくやられているので、もう少し、青木さん今コロコロなの？コロナなの？もう少しお待ちください。それはちゃんと休んでくださいね。私ももしかしたらコロコロかもしれない。コロナかかってないからよくわかんないけど、なんていうの、ワクチンを打った時の、なんていうんだろう。副反応通じるのかな。あれがひどすぎて私はもうやめました。どうですか？インターネットが切れてしまった。だからもう戻りました。でも江戸ガガの絵残ってるよ。おお。すごいね。もう色まで塗ってるじゃん。早いよ、早い。いや、それは問題ですよ。僕は日本人のように細かくないから、すぐ終わるのですが、それはダメですよ。いや、いいんです。いいんです。僕はもう、いや、言い訳ないですよ。僕は日本人のように書きたいのになぜだろう、なぜこんなに弱いだろう。日本人のように書きたい。気のせいだよ。かけてる、大丈夫。私だって適当だもん。羊さん大好き、愛してる。コメンしてて思うけど、毎回私のコメント気持ち悪いな。ノープロブレムだよ。青木さんのその言葉が私を救うんだよ。救ってくれるんだよ。何か。慣れたらいいね、これ。レイヤーにもあります。すごいわ。レイヤーでも2枚しかない。いや、2枚が十分でしょ。きついさんが普通にいつも、いつか
number、ちょっと待って、どんな言葉でしたっけ？はダメですよね、僕が。ご偉い。ファンタジスクライアントさんの。普通には何回、レイヤーを使っていますか、羊様？時と場合による。おー、その日、そのイラストによるかな。デフォルメは少ないし。ちゃんとした絵は多いし。完成度、キャラクターによる。最近かなり都心では流行、そう、流行ってるの？喉の痛みから始まるから喉大丈夫なら違うかの。私喉大丈夫じゃない。なのにさっき歌ってた。まるちゃん。江戸川が先生の画力は尊敬。私は体が資料なしでは描けない。ちょっと、あれ？ただの面白いしたからね。よし。私の悩みはデッサン人形を素体にしないとまともに体が描けないことです。対戦よろしくお願いします。デッサン人形。私持ってはいるんだけど必要だと思って持ってはいるんだけど使ってないんだよ。買っただけ。ピアノと一緒。だからどんなレッサン人形ですか？普通に木にできているレッサン人形ですか？それともヒペルレアリスティックレッサン人形ですか？木のやつとプラスチックのとリアルな手のやつがあるんだけど、カラーが全体のやつがシンプルな形の方ですか？の種類ですか？そうだね、シンプルなプラスチックのやつ使ってないけどこうやって人形がありますね。こうやって複雑の形がやってるそうレッサン人形が。それではないね。そんなレッサン人形ですか？なんか江戸画のとこに書いていい？いいよ、もちろん。それで私のデッサン人形はなんかこんな感じでこんな感じでこうわかる。こんな感じで線が入ってるやつがあるんだけど使ってない。だが、シンプルの形ですか？それとも筋肉も割とちゃんとついてはいる。なら高いレベルなレッサン人形ですね。でも使ってない。からさ、誰かにあげたいな。誰かにあげようかな。プレゼント。ちょっといや、いいプレゼントですね。ちょっと。無論で3人形はそのままだと不自然だから修正をするからそのままトレースはしないけど、でもで3人形物差しなし正面以外の体が描けないの。青木さん手いるって安く売ってあげるよ。
結構ね、めっちゃリアルなやつ買ったんだよ。血管とか、ちゃんとわかりやすいやつ。もしかして、人もしかして、の手。もしかして、このもの人の手でしょうか？歌舞伎町に買ったことですか？違うよ。ネット通販で買ったんだけど。なるほど。ヤクザに売ってましたですね。ベリベリリアル。ベリベリリアルな手を買ったんだけど、使ってないから。こんにちは、落書き富山さんいらっしゃいませ。落書き中です。江戸さんさんの落書き。何？青木さんが江戸さんやはりうまいって。いや、そんなわけないよ。歴が違うのか。一服させていただきました。ここ選でおいとまさせていただきますね。昭和さん来ていただきありがとうございました。お仕事無理せず頑張ってきてくださいね。いってらっしゃいませ。手売る羊さん、そんな非合法なビジネス。いいよ。私物プレゼント企画いつかやりたいけど。私のいらないもの。いらないもの整理。とも言う。いや、でもできそうだね、これは。そうね。これで多分、保存もできるし。そうね、ここの下のところですが、セーブという機能があります。保存。江戸川からしたらこれ英語で見えてるの？そうですね、英語で。じゃあ、英語です。オッケー、ナイス。そういえば、英語ビデオを作りましたよ。ガティクフォン？違うか。そうで、お絵かきの森。お絵かきの森。見てないでした。ディスコンに送ってみました。あら、後で見てみる。いらないもの整理、それって私も整理対象だったり。違うよ。青木さんは必要なもの。青木さんはこっちの段ボール。必要なものに入っております。私の絵消していい？ちょっと待って。ちょっと待って。私の絵、ちょっと待って、その前に、ちょっと待って。めっちゃ必死だ。段ボール召喚されそう。消しちゃった。違うのか？違うの。こっちか。もう消していいですよ。もう、保存したですから。ちょっと待って、戻せないんだけど。終わった。終わったわ。私終わったわ、もう。終わった。これって 2000×2000 が最大なのかな2000、何2000ですか？キャンバスサイズ。これでも、あれだよね。ズームして描けるからさ。そうですね。ズームして描いた方が細かい絵描ける。そうね。その機能がありませんでした。他のサイト。お絵描きの森ね。そう、ガーリックフォンにもね。そうだね。確かに。ズームしたはいいものの、ズームを戻すのはどこだ？これか。これはひどいですね。だから、モースのウィールできるですね。それは。だから、羊さんのモーズが今が効かないですね。
マウスマウス治った。マウス。治った治った。あ、マウスのグリル。丸ところ、ちょっとあれね。待って、書きます。ボールのとこね。マウスの。そうそう。この、あれね。わかっこた。うん。これ。でもこれ左、でそうそう。左側にあったよ。ズームって。そうですね。だからちょっとややこしいでしょ。あれはあれを使ってるの。確かに。そのまま、その、うん。そう。もう落書きレベルでいろいろな構造を模写するしかないか。これね、これ青木さんね、元の絵を設定するっていうのもできるんだよ、これ。実は。なんか最初のところにあったんだけど、忘れた。羊さんには物足りないサイズですね。2000。なでなでポインター、さわさわおてて、なにこれ。さわさわおてて。ハンバーガー。ねえ、みんなに見せられない。ちょっと待って。ここになんかさ、いろいろあるんだけど。ほら。さわさわおてて。バールのようなもの。なんでこれ鳥みゆきなんだ。ハート、ハンバーガー、バンバンステーキ、豚の餌だって。よおー、前に。プライバシー保護。3割引き。値札シール。イカの足。なにこれ。アイロボット。ロバ。メイクブラシ。大丈夫ですか、きついさ。なにさわさわおてて。さわさわおててってどうやって作る？これ何？どうすればいい？さわさわおてて。あれ？変なとこ押した。さわさわおててどうやって使うのこれ。おてて、おてて置きってなんだ？羊さんへの絵は3割増し。ありがとう。3割増し。ありがとう。さわさわおてて。さわさわ、ポインターか。いろいろある。これがきついだもんね。毛玉作ればいいんだ。そう。待って、きつさわいだから。これね、わかった。さわさわおててだわ。きついさんの手が。もふ。案外ちっちゃかった。それでした。ちっちゃい。すごいのきついさま。3割引き。もふ。私のポインターが3割引き。ハンバーガーとか、ほら。すごいきついさま。プライバシー保護。なにこれ？ちょっと。なんか、バグが。あれだ、ソリティアってこんな感じ。わかる？それきついさま。知らない？ソリティア知らない？知らない。ゲームだよ、ゲーム。おー。250円。ブックオフって書いてある。怒られる。でも最近あいつ良すぎたからガチ毛玉自重した方がいいかなと勝手に考え自重しちゃうの青木さん。毛玉じゃなくなっちゃうの。そっか。
そっか。毛玉じゃなくなっちゃうのか。青木さん。そう。ひどいの。ひどい。ひどい。そう。3割引きだから壊れたかもしれない。ハートマネー。Windows 無限増殖昔のパソコンのウイルスの。ソリティアじゃなくて。ソリティアってさ、ソリティアって今みたいな、ドゥドゥン、クリアしたとき、ドゥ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 ンって、ドゥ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 。詳しいな、羊様。多分江戸川さんのパソコンにも入ってるよ。ソリティア。名前が違うかも。いやいや、わかりました、わかりました。わかったそうです。日本語の発音だから、ちょっと、その、英語だとなんて言うの？ソリティア。ソリタリーじゃないですか？あ、違うの。ドゥドゥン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 ドゥンドゥンドゥドゥンドゥドゥンドゥンドゥドゥンみたいな。確かに僕にもやったことがあるんですよね、そのゲーム。あれだよね。昔のパソコン。2から始まって、1からだっけ ?2 からだっけ ?1 からか。エースから始まって、2、3、4、5、6、7、8、9、ジャック。ジャックそうね。10、ジャック、クイーン、キング。でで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 。すごい、すごい。泣かないで、羊さんの邪魔にならないならこのままの気持ちでいたい。どっちの青木さんいなくなっちゃうのは私は悲しいよ。そう。泣いちゃうよ。そう。そう。悲しまないですよ。羊様が悲しまないでください。悲しまない。悲しみたくない。もうこれ以上ね、悲しいことは起こりたくない。そう。これどうやって使うんだろう、このポイント。羊？キャンパス。待って。あれわかった。毛玉書けばなんか書いてた。毛玉ですか？すごいな。これから書く毛玉。誤解がいなくは絶対ならない。ほんとなんかこのサワサワお手ってちょっと邪魔。これでいいんだ。ちょっと邪魔になっちゃった。そのサワサワお手がもうですね、もういなくなった。シーサー。そういえば、ジョジョのゲームあったね。ジョジョオールスターズみたいな。なんて言うんだろう。確か。そんなことがあるんですよね、あのゲーム。だから、誰とでも戦える。シーザーとも。シーザー VS ジョータロウみたいな。シーザー VS カーズ。バースジョータロウですか？ちょっとそれは、ずるくないですか、それ。ジョースケとか。
ただ愛が強すぎると大抵配信者にもリスナーにも良くないかなと思ってただけ。羊さんのことはガチで好きだし愛してる。ありがとう。その言葉信じてるからね。信じてるからね。私もう誰にも裏切られたくないよ。またコメ欄で黒歴史が生成されてる気がする。大丈夫です。大丈夫、大丈大丈夫。もふもふももふもふの奇妙な配信。ジョジョの奇妙な。夫。夜の奇妙な配信。ジョジョの奇妙ななんだっけ。ジョジョの冒険。あ、冒険か。奇妙な冒険。冒険か。物語かと思っちゃった。テレレレレン、テレレレレン、テレレレン、テレレレレン、テレレレレンだと思っちゃった。あれしか出てこなかった。多分、江戸川は知らないと思うけど。日本のね、テレビドラマかな。ドラマがテレビドラマですか？テレビドラマであるんだよ。世にも奇妙な物語っていう名前の。ててててててんててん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 。ちょっと迷子になったんだけど、なぜその名前ですか？なぜかはわからない。あのジョジョではないですか？あ、できた。ジョジョじゃないよ。ジョジョじゃない。おー。てててててておー。て The Twilight Zone ではないですか？なんだって？日本の番組ですか？それ。番組。そう。だから日本の番組ですか？それともアメリカン番組ですか？日本だよ、日本。おー、なるほど。なら、トワイライトゾーンではないね。違うよ。ホラーとか、コメディとか、4本立て、4本のショートドラマが入ってるの。おー。4本のショートドラマで構成されているドラマ。なんて言うんだろう。春の特番とか。なんて言えばいいの？特番。特別、スペシャルドラマ。すごいね、羊様、詳しいです。まあ面白いからね。最近は見てないけど。てててててんててんてんてん。何書いていますか、羊さん。毛玉。おー、毛玉。さすが羊様、毛玉。毛玉だけど。あれこれ、ここにあった。にゃーん。戻せない。バケツはある。あ、やめて。やだ。なんかやだ。何？これか。違う。使えなかった。
買えなかったのですか？見て、見て。あ、何？見て。おー、けど、すごいな。脱。ハイテクノロジーですね。毛玉がついてくる。おー、悪霊みたいですね。悪霊。悪霊。せめてゴーストと言ってください。だから、ついているでしょ？ついてる。ゴストがそんなことはやらないのです。コードキトコドキトコド。あ、さあ、要約すると私は羊さんに迷惑をかけたくないと言いたかった。青木さんに迷惑をかけられたことなんて一度もないよ。今日も羊さんは可愛いな。ありがとう。あ、そっか。薄くなっても小さくすると濃くなるんだ。毛玉。なんか書いてる。なんか書いてる。江戸川が何かを書いている。私こんなに悪魔じゃない。これヤギでしょ。いやいや、次だろう、あと見ろ、あの角が。確かに、明らかに羊の角が。あ、ラムネ持ってる。そういえば、耳がないでしたっけ？覚えてないね。耳ないよ。いや、あるでしょ、確かに僕の頭の中で確かにあのイメージがあるんですよ。耳ないです。いや、あるんですよ、きっと。どこかに。羊成分が凝縮されるから濃くなる。なるほどね。あれ、なんだっけ？プラバンみたいな感じ？なんかレンジで温めると縮むやつ。そういう遊びがあるんですよ。いろんな遊びがありますですね。江戸さんやべえって言って。江戸川さんのイラスト。これ全部江戸川さん。そんなわけないです。これがコラボの特典の現実。そう、現実。特典でございます。本当に。みんなで遊びましょう。なでなでポインター。いや、今日初めて使ってみたから、どうかなって思っただけなんだけどさ。意外と、早くなれますね。そうだね。みんな多分、書いてれば、できる。そうですね。素晴らしいです。素晴らしいサイトです。素晴らしいサイトを見つけました。そうそう。さすが羊様。パチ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 。パチパチパチ。でも同時に見つけてたんでしょ？同じタイミング。まあ、シャー GPT でしたけどね。おい、シャー GPT、ドラゴンフォレストみたいなサイトがないですか？で、このサイトが出た。でも同時ならすごいナイスタイミングだよ。ナイスタイミング。これ私退出したらどうなるんだ？残ってる。残ってる。江戸川さんが書いてるのが残ってる。リスナー羊ちゃんのコラボグラス来た。江戸川羊グラス登場。あれですね。コラボグラスは B ですね。コンプリートセットにしかついてこないので。いや、今度じゃあ、ガーティックフォンも
遊びつつ、お絵かきのまでもしつつ、こっちで遊びつつ、うん。ちょいちょい挟んでいこう。うん。そうね。楽しそう。楽しそう。これ今、参加 UR 出てるけど、これどうなんだろう。動画を作成とかある。ここでもダウンロードできるんだ。あれでもおかしいな。あ、そっか。パスワードはかけたけど、江戸川さんにはそのまま URL リンクを貼ったから来れちゃったってことかな。これもう一回参加するのどうやるんだろう。ルームコメント。あ、参加するがある。書いてある。なんか書き始めてる。その前に体調をだな。体調本当にそうなんだよ。今日無理せずお休みすればよかったかな。どうかな。でもなんかみんなに忘れられちゃうような気がして、ちょっと何かしなきゃっていう気持ちになっちゃった。そんな方ないですよ。まあ僕は、少なくとも僕は忘れないですよ。ありがとう。江戸川が角がどんどん大きくなってるよ。まあね、それは自然の名詞ですからね。自然な名詞。自然な。なんかもうどっちが本当かわからないね。どれが一体本物なんだ。ちなみに私はもう書いておりませんよ。おお、ただ遊んでるだけですか。江戸川が遊んでるだけです。おお、もしかして羊様がもう、これはこのサイトから出たいですか。だが僕のために出てないですか。それともいや僕は遊んでもいいですかと聞いていました。遊んでていいよ。羊さんが良ければ、もう終わってもいいですよ、僕が。羊さん次第ですからね。私はもう使い方分かったから、私はもう大丈夫。本当ですか。でも、だからこの大きいスペースが残っていました。羊様のためにこれ触ってないでした。いいよ。ここで羊様が何か書いてください。江戸川、多分これ、次入れば、この絵は残ってるはずだから、その時に書いてもいいんだよ。なるほど。なら保存します。保存多分しなくても大丈夫だと思うけどな。そうですね。だから念のため保存します。そうだね。それだけです。まるちゃん。羊さんが1週間程度休んでも私は忘れないよ。さよしだしね。ありがとう。ありがとう。さよし、ありがとう。1週間会えなくても家族や親友、好きな人のこと忘れないでしょ。それと一緒。忘れたい人もいる。忘れたい人もいるけど。ありがとう。羊様の絵がなくなった。そう。消しちゃった。そう。なぜそんなことを。ひどい。大丈夫。多分毛玉は残ってるから。心の中だね。ほら。
てーれん、てーれん、てれてれてれ。ほら、ほら、ほら、いるじゃない、ここに、ほらほらほら。お、確かにさ、もふもふも。江戸川のポイントは見えないな、私は。おお、なぜだろう。なぜだろう。え選べないのポイント。どこでどこでなんていうの、セッティングのRoom info manual. どこか。おポイント。飲み込みが早い。Today 日付、今日の日と時間が残されている。おお。作った日だ、これは。見えますか？見えません。見えません。残念ながら見えません。見えますか？見えません。もしかしたらどこかで設定があるかもしれないけど、まあ、やりながら学んでいきましょう。そうね。これはね。オッケー。ありがとう、江戸川が。ありがとうね、ふついさん。助けてくれてありがとう。すごいこと、いえ、こちらこそ、あと、すごいことな気がした。それとも、多分、ひついさんの問題のらんなことですね。僕のポイントが見えない。なんだろうね。どっかにあるんだろうね。江戸川は見れる。セッティングのところです。今が、どこで言います見えます。見えてるの。そう、セッティングのところ、ビューのところがあります。そこで、hiding other members pointer。はい。かも。多分見えますか？どこにいる？いや、毛玉のところですが。いない。見えない。残念。待って。それではないでした。これか？違うな。これか？違うな。これか？違うな。見れない。あれ？毛玉のところ。変ですね。難しい。また調べる。なんか書き始めた。今の説明と。まあ、後で調べていいですね。そうだね。はい、ありがとうございます、江戸川が。そうです。ありがとうございます、藤井様。どうやってここ、リーブですね。退出。ウィン。これかな？よし。オッケー。すごいわ。すごい。羊さんのことは忘れたくないな。大好きな人だし忘れないで。たとえ私がいなくなったとしても忘れないでね。江戸さんお疲れ様でした。だって。ありがとうね。ありがとうね、青木さん。青木さん。青木さん。どちら様？いや、ちょっと誰って言ったんだけど、それちょっと失礼でしょ。どちら様が聞いていましたみたいな。青木さん、江戸川に認知されてないよ。いや、そんなことないです。青木さんはハトだよ、ハト。ピジョン。
配信が見てないですからね、今。ちょっとか言います。じゃあディスコード切る。ひつい様はもう、ここで終わりたいですか、配信。私はこの縦画面のままやるのは嫌だ。おお。まあ、気持ちがわかるんだけどね。相互フォローなのに。スンってしちゃう。いなくなったらもうすべてが終わり。いなくなったらもうすべて忘れてしまうってこと。きれいさっぱり私のことは忘れ去られてしまうってこと。そう。もふもふ。わかった？青木さんだよ、青木さん。青木さん、アイコン変わったね。お、ユノスさん、ヘロー。あ？ユノスさんが書いてですよ、ディスコードに。入ってないよ。いやいや。入ってないよ。いないよ。ノティフィケーションが届いていましたけど。気のせいだよ。気のせいだよ。おお、3年気のせいでしたか。江戸川さんには何が見えてるんだ。羊さんがいなくなったら私の生きる希望が。じゃあ青木さんもずっといてずっと慰めて。もふしてください。もふ慰めて押してくれたら嬉しい。私の絵描きの師匠から誕生日プレゼントにイラストをもらったのです。別の師匠がいる。そう、浮気していますね、よく。浮気。ずっといるよ。浮気。ずっとモフするよ。だから大丈夫だよ。まるちゃん、ありがとう。浮気はすんでしょ。浮気ではない。江戸川さんの勘違いだったらしい。まあね、多分大丈夫。昨日、おととい、その前、結構ここ最近やっぱりね、心臓がね止まる感覚っていうのが結構多くて、ちょっと苦しくなっちゃったりしてたんだけど、それでいてなんて言うんだろう。それは、医者でまだ、病院でまだ見てないですか、その問題。見てない。どうせ何もないって言われるから。おお。よくある話ですね。まあ、来月、健康診断、ヘルスチェックあるから。まあ、ひつい様のプレッシャーが多いですからね。だから、プレッシャー。いろいろね。だから、
そうそう、だから、もういろんなこと、いろんな広いなことを感覚、感じてるのは、まあ、それもあるですからね。考えないようにすることはちょっと難しいから、みんなに慰めてもらう。もふもふもふ。もふもふ。羊さんは弟子入り拒否したじゃん。拒否したから浮気しちゃったんだ。やっぱり浮気だった。いいよ、いいよ。別に、いいもん。いいよ。気にしてないよ。男たちが全員が同じですわ。いいよ。わかってるもん。私は羊さんが笑顔で幸せで無事ならそれでいい。それが全て。浮気浮気じゃないって。浮気じゃないって。おめでとう、青木さん。おめでとう。プレゼントおめでとう。おめでとう。ハッピーバースデー。ハッピーバースデーじゃないのか。ハッピーバースデー。ハッピーバースデーじゃん。ハッピーバースデーじゃん。私何もしてない。そういうことね。私、誕生日プレゼントに歌歌ったちゃんと。歌ぐらいしかあげてない。いやいや、それは言うもんですからね。羊さんの天使の声でしたから。天使の声。打天使だよ。まあ、天使が天使ですからね。落ちちゃった。闇落ち天使。羊さん、私の扱い甘くなったよね。8月2日、ちょっと待って。マイク取ってくる。待って。首折れちゃう。マイク取ってくる。ちょっと、マイク取ってくる。マイク。ハッピーバースデーの歌歌う。歌のマイクですか。歌のマイク。てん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 。BGM ないけどいい？ちょっと待って、BGM 探してくる？ BGM、ちょっと待って。探す。ちょっと、変なの出た。待って。ハッピーバースデー。お誕生日。確かなかったんだよ。ハッピーバースデー。ハッピーバースデーのカラオケ。なかったのですか。なら。アカペラで行かせていただきます。
すごいですよね。ディスコード。ああ。どっちでも引っ張り上げるよ。無理しなくて大丈夫だよ。羊さんの気持ちが嬉しい。いや、歌わせていただきます。歌わせていただきます。ちょっと待ってね。ディスコードの方もミュートするね、ちょっとね。参ります。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear 青木さん。Happy birthday to you. お誕生日おめでとうございます。パチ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 。素敵な健やかな一年となるように祈っております。これからもぜひ仲良くしてくださいませ。はい。こんなこれしかしてない。江戸川が江戸川が江戸川が戻りました、戻りました。はい。すごいわ、すごいわ、羊さん。ああ。青木さん、改めましてお誕生日おめでとうございました。そう。すごいわ。これパチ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 。これしかできない私を許して。今から描くか。青木さんのイラストを。棒人間ですね。羊さんはいつも頑張ってるし、私に勇気と希望をくれるよ。だから大丈夫。そう。せめて青木さんの好きな歌をプレゼントしたい。直樹さんが好きな歌ですか？うん。けど私知らないんだよね。おお。広く浅くだから。今ならマイクオンだから。コンディションはともかく歌えはするよ。さあ言ってごらん。今なら受け付けるよ。でも選曲がなキロロにしましょうか。ベストフレンドにしましょうか。はい。裏切りの夕焼けでしょ。裏切りの夕焼けは歌えない。ここはベストフレンドでしょ。ベストフレンド。いつも私が歌ってるやつで。すごいわ。すごい。私も誕生日って言ってなかったから。そうだっけいや、私はふみさん、ヘロー。私はメモしてある。テイクノートしてる。ふみさんそうですよ。いないよ。チャットに書いてた。あ、いた。いや、見ていいで。いただき、僕嘘つきではないですよ、だってユノソさんいなかったもん。
誕いや、生日に、パラレルワールドの中にきっといましたですよ、ユノスさん。ゆのずさん。誕生日に裏切りの選曲って言われてる。この状態でいいならベストフレンドを歌わさせていただきますわ。いかが？おー、いや、いたんだですよ、ユノスさん。え？見て、見て。どこ？ジェネラルの隣が小さいな部分がありますでしょない。う。チャットの部分。ない。いや、あるですよ。いや、ありチャットをます。開く？いやいや、ボイスチャットのところ、ジェネラルというところ、あ、ほんとだ。あれ？そこでポチッとしてね、ほんとだ。ブブルチャットみたいな。なんかチャット出いまてきた。すではない。そうですよ。そこでいたんだではないか。ヨノスさん。ふみーさんいないよって言ってるけど。あ、こんなそうところにあるんだ。そうそう。知らなかった。ヨノスさん、ヘロー。仕事中なのでいないよって言われた。いないよ。いないよ。なんか戻らなくなっちゃった。どうすればいいの？アボコーナー、ポップアウト。上のところ、クローズ。そうそう、X のいるところ、ちょっと下、ジェネラルの隣。ほんと。戻したい。あ、戻したい。戻らなくなった。いやいや、上のところです。右のところ、上。あ、ちょっと待って。送ります。今は出ることができないチャットに送ります。これやね。送ったのです。はい、そこです。その X のところ。おお。消えた。すごいですわ、きついさ。マイクミュートだった。マイクミュートだった。配信の方が。配信の方が。そんなことはあるのですか？ちょっとわちゃわちゃしてた。ちょっと、じゃあ、ちょっと待って、ベストフレンドだけ歌って終わりにしますので。なら、僕はまだ、このボイスチャットもう終わりにしますですね。そうだね。またね。ふみさんが、またね、ふみさんが入ったばかりだけどに。ふみさんどうなんだろう。後で、もし入ってたら、ちょっとだけ入ってみようかな。タイミングが合えば。お優しいひついだ。一旦出ます、一旦。僕にもね。チャットにも、YouTube 配信に会えます。はい。また、ふみさんタイミング合えばね。会えばね。よいしょ。よし、これでよし。OK。ないんだけど。ベストフレンド。
辻さんありがとうね。今日はいい日だ。なおぜさんコロコロしてる。コロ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 。私もちょっと風邪気味だけどちょっと、それは申し訳ないです。ちょっと待ってね。BGM 切る。BGM 一回ちょっと音切れちゃった。これぐらいかな。やだな。お絵かきチャットのやつ消しちゃった。もういいか。ハロー、江戸川。じゃあ、青木さんに向けてね、お誕生日プレゼントとして歌わさせていただきます。この状態でいいでしょうか？この状態でいいでしょうか？本当に。ちょっと待って。せめてマイクを持つ？うん。この状態でちょっと行きましょう。待って。よし。あれ？いいはず。よいしょ。歌えるかな？さっき歌ってたから大丈夫でしょ。ってことにして。
はい。うん、はい。僭越ながら歌わさせていただきました。すごいわ。すごいわ。キラキラクロワッサン。ありがとう。うん。羊さん最高かわいい。大好き愛してる。ありがとう。ありがとうはこっちなんだよ。いつもありがとうね。おめでとう。ハッピーバースデー。お楽しい配信でした。うん。聞いていただきありがとうございました。よいしょ。にゃん。本当はもうちょっとコンディション良かったら、うん。よかったんだけどね。ごめんね。うん。おめでとう。改めて、何度でも言います。おめでとうございます。はい。ということで皆様、聞いていただきありがとうございました。またぜひ、遊びに来ていただけると嬉しいです。うん。おつしゅぷおつしゅぷ。おやしゅぷおやしゅぷ。皆さん、後でスタンプ書いておくので、8月のスタンプにしておくので、よろしくお願いします。それでは、皆さん、Thank you for coming to this streaming and please come visit us again. See you next time. おつしぽおつしぽおつしぽめ。なんかちょっとさ、最後、マイク持っちゃったからさ。うん。好きな歌、歌って終わりにしよう。またね、またね、またね。うん。